ベベベベベストネタライブ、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 髪をワックスで遊ばせながら、ベベベベベストネタライブ、白のスーツを着こなして、ベベベベベストネタライブ、あいつはあいつはデデデデン、髪手からやってくる、あいつの名前はデデデデン滝上慎一郎。ワオ、ベベベベベストネタライブ、天然パーマがくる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 、ベベベベベストネタライブ、可愛いお尻がプリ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 、ベベベベベストネタライブ、あいつはあいつはデデデデン下手からやってくる、あいつの名前はデデデデンデン、チューウェイ、ベベベベベストネタライブ、今までやってきた漫才で評判良かったものをやるよ、みんなが忘れちゃってるような短い漫才もあるよ、ベベベベベストネタライブ、スパーキン、ベベベベベストネタライブ、ベベベベベストネタライブ、ベベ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 ベストネタライブ。まあさっきも言ったんですけどね、うん、僕じいちゃんこれね、うん、まあ、じいちゃんとよく遊んだんですよ昔はね、うんうんうん、ヒーローっことかしてね、うん、じいちゃんじいちゃんヒーローっこやろよ、ねえヒーローっこやろよ、ねえ拾うからよ、みんな見とるぞ、じいちゃんやれよ俺土地狂ったみたいになっちゃったからさ、じいちゃんやる流れだろ今、じいちゃんなんかできん、俺今34歳やぞ、知ってるけどやればいいんだよ、じいちゃんなんかできるわけねえやろ、じいちゃんっぽい腰、じいちゃんっぽい顔、じいちゃんっぽい声、おはぎはきなこはね、100点満点じゃないいいじいちゃん持ってんだからさ、拾うかよ拾うか、分かった、出たな悪党め、今日こそお前を懲らしめてやる、えへへ逆だよお前子供に花持たせてやる、入れ歯外して戦う何のヒーローなんだそれ、おかしいで、何を武器にしてんだよお前、子供がヒーローやるの、出たろあるもの前、今日こそお前をこんガタガタ抜かすんじゃねえ、ぶくるぞ、怖えよ悪役、これ唾ついたなじゃねえんだ、吹くんじゃねえよ、じゃもう可愛らしいやつ、子供に合わせた悪役、出たろあるもの前、今日こそお前をこんガタガタ抜かすんじゃねえ、ぶっ殺しまちよ、そういうことじゃねえゴミだけ買え、唾ついたなじゃねえっつって、吹くんじゃねえっつってお前したいだからさ、あとね、あの寝れない時とかね、子守唄とか歌ってもらうんですね、じいちゃんじいちゃん、はい、寝れないよ、じゃあね、子守唄歌ってあげようね、羊が1匹2匹3匹殺された羊が4匹5匹6匹みんなが殺し、羊が7匹8匹9匹みんな殺し、ねえねえ、あ、逃げた、ねねえ、レム睡眠のレム睡眠、レム睡眠のレム睡眠、貴様を貴様を貴様を眠らしてやる、二度と目が覚めないようにな、レム睡眠、寝れるわけねえよこんな、まあ、デーモン小暮さんみたいになってる目パチパチやってんけどさ、あとじいちゃんのね、今でもあの実家帰るとね、じいちゃん出迎えてくれるんですけど、大体帰るとね、裏の畑で仕事中してるんです、あ、じゃあね、その商品買っといて、なんで畑でデスクワークなんだろ、畑に使われて何やってんだよ、空襲か、空襲じゃねえよ何と勘違いしてんだ、そんな後頭部ふわっと襲ってこねえ空襲はよ、あと秋口帰るとね、村祭りやってんのね、腕の骨をつなぐ関節、肘肘肘、冬になると粉を吹き出す日、何の神様崇めてんだよ、なんでここピックアップしてんだよお前、太ったなお前、ほんでなんだこれはおい、これ何なんだおい、ステーキ食ってポップコーン食べてアイス舐めたら結局テンテテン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 、くだらねえんだお前、なんでこっか歌ってんの、テンテテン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 、分かったよ、それ分かったからさ、ね、じいちゃんの帰った時にね、一番何がしたいかってね、ビールで乾杯ですよやっぱりね、なんでクラブ来てんの、そんな田舎のおじいちゃん、それ謎のボックス産むんじゃねえ、入れ歯外してノリノリじゃねえか、どんだけ入れ歯
外してんだよお前さ。じゃ今で瓶ビールで乾杯ですよ、うん、音が汚ねえよケチャップみたいになってんじゃん、うん、完全にケチャップじゃねえ空襲じゃねえんだよ戦争終わったからじいちゃん歯めっちゃ震えてるけど何なんだよ乾杯すんのビール乾杯乾杯はい。あやっぱじいちゃんと飲むお酒美味しいわ、うん、なんか眠くなってきたけど疲れてそりゃそうだよお前飲むお酒には睡眠薬を入れたからね2時間後腕の骨をつなぐ感じ何やってんだじいちゃんおい何やってんだよお前気がついたかお前はこの村の知っちゃいけない秘密をしちまったからこの村から出すわけにはいかない何わけのわかんないこと言ってんだよ今から肘神様のいけねえになってもらうからななんで肘神様肘神1年後腕の骨をつなぐ関節肘一方その頃隣の村ではううううそうううううどんな展開だよもういいわどうもありがとうございます